いたぞ。こっちだ。逃げすな。聖域に逃げ込むとは。ここは侵入を禁じられて。あそこだ。このままじゃダメだ。これが。そこまでだ。諦めろ。ビトロー、ラヒケ、リセヨラ、ジダイ。ダメだ。その先に行った。
今度こそ蹴りをつける。
ピピーンって、ゴーセルかよ、また勝手に制服着てる。その制服買い取ってもらうからな。まずは皮むき。粉粉だろ、皮むけよって拾ってんじゃねえ。小麦粉に塩少々。って少々つったな。かき混ぜて。ってお水入れてからだよね。生地を伸ばす。それじゃピザだよ団長。さあ焼くぞ。やれやれ、終わったな。どうなってんだこれ。おいしそうですね。ありえねえ、見た目は完璧だ。というわけで試食タイム。どうだキング。え、いや、オイラ今朝から具合が悪くて。ディアンヌ。あ、僕さっき済ませちゃったから。マリンどうだ。ほう、私にその物体を食えと。私が食べましょう。マーリンさんを守るのもこの私の務めです。Thank you.
蹴りをつける。ちょっと。まるで肥えた豚みてえだな。じゃ、お前そっくりってことか。何を、俺はもっとスマートだ。何をブツブツ喋ってるんだい。
いいかいソラーダ、お前は重大な掟破りをした。石像が喋った。したじゃした。お前は天翼の剣の継承者にもかかわらず修行を嫌っていたのはよく知っとる。ほう。じゃがなソラーダ、魔人族から里を守るためこの天翼の剣を代々受け継ぎ戦う。それがわしら天翼人の掟。天翼人？な、俺を誰かと勘違いしてんじゃねえか、ばあちゃん。ばあ？バネ様に何たる非礼を。ソラーダ、貴様どういうつもりだ。どうって言われてもな。ソラーダが帰ったの。ん？エリザベスちゃん？Mm-hmm.
まんねえよ。ちょっ、わっ、くおっ、ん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 っ、今ここに降臨せよ。これがあなたの本気ですか？では私の番ですね。ゲームオーバーです。勝者はすでに決まっています。嘘みたい。大地だ。
にお城様が。あーい、早く戻ってきなよ。ちょっとどこ行くの。行くぜ！
団長、授業の続きはどう？ひどい！団長が僕を化け物って言った！気にしないで、ディアンヌ。ひざまずいて戻ってくるとは良い心がけです。一体何の騒ぎだ？知らねえよ。待てなんだこいつら。髪の色、身長、骨格は団長とほぼ合致する。だが小姉、筋力、走り方に著しく違和感がある。確かにな。いつもならこんな簡単に追いつけるわけねえし。団長。嘘。ほう。団長に翼が生えた。おい待てよ。少々荒っぽかったか。
瞑想シャスティフォル。Thank you.
りゃしない。はあ、映像シャスティボル、休んでいいんだ。
気が。フレッツクラッチ！
しら。天空宮には行けない。間もなく黒の六騎士は天翼人を全滅させる。邪魔はさせないよ。あれは操り人形だ。本体は別のところにある。おい、何だったんだあれ。黒の六騎士、3000年前の聖戦で暴れ回っていた魔人族。その粗暴さに実戒ですら手を焼いていたという話だ。もう終わりだ。お城様も見つかっていないのに。放っておくわけにはいきませんよね。泉から行けないのなら直接向かうほか術はあるまい。お？行くよ、キング。え、あ、待て、ディアンヌ。行くぞ。え、お、ああ、お前も行くんだよ。あ、いや、魔人族が復活しちまってんだろ。いざ、幻の大地、天空宮へ。
くらえ！じゃねえから手加減する。ソラーダ、お前何があった？なんだあそこ。卵岩に何かあったら一大事だ。行くぞ。はあ、後でじっくり話を聞かせてもらうぞ。腹が減って死んじまう。腹？おい、何か食わせるもんあるか？おい、どうした？食わせろ。なんだ？マジで毒だ！どうなってんだ。殺される。卵岩は無事のようです。マガトシの前兆には違いない。全然食いたいね。ソリア様、我ら天空級の守り人、この戦士長ゾリアが来たからには貴様の助けにはさせん。すぐに天翼の剣を取ってきます。行くぞ。
シティボル。モルティックマン。モルティックマジック。クルエルソン。勝者はすでに決まっています。溶かしてあげましょう。溶かしてあげましょう。
チャージ&ファイヤー、ボルティックウェブ、うわっ、止まれ止まれ、溶かしてあげましょう。これがあなたの本気ですか。では私の番ですね。ゲームオーバーです。勝者はすでに決まっています。ちょっと借りるぜ。クルスカウンター。え、ゾリア様、大丈夫みてえだな。あの、わーい、メリオダス。ん、魔人族はどうなったんだ。なんじゃこいつ。おお、あそこじゃ。倒れていた人々が。やはりそうじゃ。ばあちゃん、お城様。ん？お城様が魔人族を倒してくださったぞ。
したことじゃ。なんだなんだ、あのでっけえ卵割れちまったぞ。大丈夫かよあれ。あれは魔人族だ。封印が破られたぞ。どうして復活の日はもっと後のはずなのに。皆の者を恐れるでない。わしらにはビッグ様がついておる。マジかよ、聞いてねえぞ。化粧の儀は後だ。我らこの日のために修練を続けてきた。さあ、いにしえよりの掟に従い、我らの手で魔人族どもを葬るのだ。手に振り受けんじ、天撃廃人斬。みんなを避難させて。お前も避難してろ。私も天翼人の戦士よ。お前が叶う相手じゃねえぜ。叶うかどうかなんて関係ない。自分たちの里くらい自分たちで守るわ。やれやれ、おてんば娘め。抜け駆けしたおバカさんはどこ？ダハーカの反応は消失した。消されたんじゃ。弱い魔力とはいえこの島にひしめき合っておる。いや、それだけではないな。一つだけでかい魔力がある。こいつは俺様がもらう。チェックリナイダーはチェッチェッ。俺っちらは雑魚の魂で我慢しろってか。だが全ての魂を集めれば復活は可能。我直ちに復活の儀を整え。我らが悲願のために。さあ祭りの始まりだ。蹴りをつける。食らえ。
シアルのみ。じゃあこれは？わかった。お前ベルリオンの遊び相手だな。ベルリオン。お前は逃げろ！大抵のやつはさっきの一撃で死ぬ。偉いぞ人間。だろうな、黒の六騎士ベルリオン。おお、俺様の名前を知っているか。面白い。ザコどもの魂を料理するまで退屈せずに済みそうだ。復活の儀の準備が整うまでせいぜい楽しませてもらうぞ。残念だったな。悪いけどこっちの準備は整ったみてえだぜ。何？帰ってきた天空宮だ。魔人族がいるだって。グズグズすんな。助けるためなら何でもするんだろ。とっとと行くぞ。はい。
待てよ、獅子顔じじい。てめえは怒らせちゃいけねえやつを怒らせちまったようだぜ。この姿、どこかで。いや、まさか。こんなこともあろうかと、マーリン特製、このモンスターブロックで、トランスパーク、タイラントドラゴン。ドラゴン？ドラゴン。ドラゴン？ドラゴンって、さっきから言ってんだろうが。丸焼きにしてやるぜ、ドラゴンブレス。おお。このデロッキュをポケリするとは、トランスポーク、うん、デビルマンだ。こうなったらばあちゃん、うん、捕まってろ。お遊びはここまでじゃ。アイスメテオ、よく戻ったホーク殿、助かった。なんじゃいあれは、うん、ここからは私が相手をしよう。これがあなたの本気ですか？では、私の番ですね。ゲームオーバーです。勝者はすでに決まっています。
いつの隙をついて、せめて一撃でも。このくらい。何、何をしているの、私。こんな状況で降りたら。ダメ。体が、言うことを聞かない。ヒプノスティンガー。俺っちの針は生物の精神を麻痺させるんだよね。さあ、おいで。俺っちとハグしよう。いや、こんなところで、死ねない。死にたくない。助けて、ソラーダ。うん。ソラーダ、ソラーダなの。バカバカバカ。本当に、本当に心配したんだから。俺はどこにも行ったりしないよ。チェッチェッ、いつまでやってんだよ。チェッ、彼女は俺っちとハグするんだよ。おおおおおおお、なんだ、せっかくの再会だ。野暮な真似すんじゃねえよ。Ha ha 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 ha!
終わりにする。ライトメアテラー、我が術業失敬を語れ。蹴りをつける。ナイトメアテラー、現実か。貴様なぜ神経を絶たれない。あいにく俺は人形だ。神経攻撃は通用しない。霊装シャスティファル第三形態ポシライゼーション。
くわよ。どうかしら、どうかしら。わざわざ倒されに来るとは良い心がけだ。そんなバカな。おーい、言ったな。こうなったら、はっ。これならば、はあ、
マーリンの手を煩わせることもない。この私だけで十分だ。百獣の王を名乗るとは、おこがましい。
チェッ。死ぬなら早くしろ。眠くなってきたぜ。選択肢はたった一つ、死のみ。はお前に耐えられるか？俺様の実力はとうに十回など超えておるわ。ここからだ。うわ、お前に耐えられるか。Come on.
お前に耐えられるか。ここからだ。耐えられるか。ここからだ。実会に選ばれなかったことがそんなに悔しいのか。貴様に何がわかる。そんなことにいつまでもこだわってるようなやつ絶対選ばれねえんじゃねえか。なんだと。でも分かんねえか。貴様魔人族か。ショルダーやべ。クドウさん、ショルダーを死なせるわけにはいかん。逃げろ。耐えられるか。ここからだ。
俺様の実力はとうに十回など超えておるわ。お前に耐えられるか。ここからだ。うらっ。行きます。クオー。ここからだ。うらっ。耐えられるか。うらっ。邪魔。うらっ。つまんねえよ。お前に耐えられるか。ここからだ。うらっ。うらっ。魔人族用の剣。なるほど、貴様にもよく聞く。皮肉だな。貴様は守ろうとした連中の武器で死ぬのだ。何してやがる。団長、団長。消えやがったか。Thank you.
まさか俺様以外の黒の六騎士が全滅させられるとは。七つの大罪どもめ。復活の儀のために全天翼人の魂を捧げるつもりだったが、やむを得ん。ダハーカ、ガラ、デロッキオ、パンプ、アトラ。我らの宿願を叶えるため、ウヌラの魂借り受ける。他の獣の封印を解き放て。混沌の母に封印されし強制よ、我が黒の六騎士の魂を捧げる。インデュラ、汝の重き鎖は完全に解かれん。なんとまがまがしい魔力、俺様にまで影響を及ぼすとは。さあインデュラよ、長きにわたって我らを封印し続けた忌々しい天翼人どもを皆殺しにする。なんだあれは。すごい魔力。マーリンさん、あれは合法のインデュラだな。魔界に生息し、何者にも組みすることなく本能のままに暴れ、魔人族を餌にするという。純粋な力だけならば実界をも超えるやもしれん。滅びの時。チッ、ソラーダが言ってたのはこれのことか。あの人たちじゃ化け物は止められない。誰かを守りたい気持ちは掟とかじゃないよね。僕も行く。これ以上誰にも傷ついてほしくないから。正午をだいぶ回ってしまいましたが、まだまだ力は有り余っていますしね。行くぞゴーセル。もう少しこのやりとりを見ておきたかったが。滅びの時だかインデュラだか知らねえが、やらなきゃ全員死ぬ。それだけだ。
師匠、王女さん、団長のことを任せた。ああ、任せろ。はい、ばあさん。男を見せてみろ。この胆力です。褒めて差し上げましょう。邪魔なやつめ。団長を串刺しにしてくれた礼だ。血祭りにしてやるぜ。
ゾリア様、七つの大罪がインディラと交戦中です。お前らなぜ戻ってきた。天翼人は魔人族から逃げてはならぬ掟であろう。父さん違います。お前も天翼人の誇りを捨て逃げ出しよったからな。臆病だったのは否定しない。でも俺たちは掟を守るために戦ってきたんじゃないはずだよ。はっ。奴の視覚を麻痺させた。おそらくもっと3分だろうが、メリオダスはこの里を守るため俺たちの代わりに戦い、このような姿になった。しかしメリオダスは魔人族。七つの大罪はこんな臆病で弱虫な俺のため天空宮に来てくれた。俺の大切な里を命を懸けて守ってくれている七つの大罪を俺は信じる。何よりそんな彼らが一番信頼している七つの大罪団長のメリオダスを俺は信じる。たとえそれが魔人族であったとしても、掟に背いたとしても、俺は天空宮を守りたいんだ。しないぞ。行きます。これが俺様の力、受けてみよう。ふっ。吹っ飛ぶがいい。おりゃ。うお。
ち飛ぶがいい。おりゃ容赦しないぞ。ふっ、おりゃ。これが俺様の力、受けてみよう。ふっ、吹っ飛ぶがいい。おりゃ。勝者はすでに決まっています。ふっ、終わりだ。何しやって、団長。お前こそ何やってんだ。血祭りにされてんじゃねえか。うるせえ。うっせえよ。てめえがこいつにやられたから戦ってやってんだろ。ふんふん。確かにやられっぱなしちゃかっこ悪い。じゃあそういうことなんで。随分と余裕だな、死に損ないが。あの化け物もいることだし、一気に行かせてもらうぜ。あっ、ダーベス、しっかりしろよ。無茶言わない。こいつの強さときたら俺たちにも限界はある。どうする。なんだそりゃ。電翼の剣の本来の使い方が分かったんです。メリオダスさんに刺さった時に分かりました。この剣は強力な魔人族を封印するためのものだったんです。だからインデュラを封印します。お城様からもらった電翼の剣にアークの力を込めて。
弱い者が何人いようがゴミも同然。これで最後だ。じゃしないぞ。遊びはここまでだ。この魔力、まさかお前はあの裏切り者のメリオダス。
まずい。広場の方に。間に合わない。もはやこれまでか。ダメだ、助けて。おっかえ、もちろんです。みんな、これで最後だ。俺に力を、みんなの力を一つに。みんなの力を一つに。あーく、みんなの力を一つにか。私もお手伝いさせてください、エリザベスさん。あーく、よし、これなら。これは、まさしく天翼の剣の伝承、始まりの絵じゃ。伝承は本当だったのじゃ。お城様より賜り天翼の剣よ、我らに封印の力を。いっけー、見えた。封印しちまう前に、あそこに七つの大罪の力を叩き込む。
行きます。クこの里をお救いいただき感謝します。いやいや、それほどでも。礼ならソラーダに行ってやれよ。そんな俺はお城様を探しに行っただけだったし。でもソラーダさんが勇気を出したから私たちは出会うことができたんです。我々が掟や運命にとらわれ大切なことを見落としている間、ソラーダは里を守るための方法を探し求めておった。そのおかげであなた方七つの大罪と出会い、この天空宮を守ることができたのじゃ。いつまでも子供と思っていたが、いつの間にかこんなにもたくましく成長しておったとは。母さんもきっと喜んでいよう。それにしても驚きじゃわい。お城様以外にあんな化け物に太刀打ちできる生き物がおろうとはの。皆さん、宴の準備をしておりますので、今晩はゆっくりしていってください。よし、今日は宴だ。そんな時間ないよ、団長。明日はリオネス国王の誕生日だ。そうだった。そんで天空魚を探してたんだ。天空魚なら先ほどの戦いでたくさん気絶して浮かんでますよ。ここにも。は、食材ゲット。さすが俺。
滞在の皆さんもお元気で。ありがとうございました。ねえマーリン、お城様って何だったの？おそらく天翼人が独自につけた名なのだろう。名の由来から推測はできる。かつて白く輝く巨大な生物が存在したらしい。それは魔人族すら恐れる闇と女神族すら崇める光を持つと言われた。人々はその生き物をこう呼んだ。混沌の母と。